はい、どうも、ヒカリン TV でございます。では、後半、行ってみたいと思います。さあね、時間はね、12時11分。まあ、約束の時間よりちょっと1分遅れちゃったんですけど。さあ、さっき送った、ハマチョオンライン、何人から返信が来ているのか、発表したいと思います。さっき動画内で、何人か送ったんですけど、その後、10分15分、休憩してる間、待ってる間に、もう何人か、5、6人送ったんで、それと合わせてなんですけど、返信が来たのが、まず送ったのが、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、10、ん ?1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11人。11人に送って、まあ、ID 検索で、ID 検索できなかった人も何人かいたんですけど、2、3人ね。まあ、それを抜いて、11人に送って返信が来たのが、なんと、1、2、3、4、ん?違う。返信来たのが、1、2、3、4人。11分の4から返信来ました。そして、今もまだなお、みんな続いてますし、あと、今回は奇跡的に、勧誘とか、そういう系の人がいなかったんですよ。みんなちゃんとした人な感じします。まあ、これからまだちょっと継続して LINE はしていくんですけど、まあ、今日は眠いからもう、寝ちゃおうかなと思ってるんですけどね。もう、すげえ眠いっす。まあ、これからちょっとね、LINE 続けていって、その経過報告とかもね、ツイキャスとか、まあこれとかでもね、YouTube とかでも報告できたらなと思いますけど、ハマチョオンラインはね、なかなか、いい感じの出会い系アプリじゃないんでしょうかね。まあ他にもアソボとかいろいろあるんですけど、まあ僕はハマチョオンラインしか知らないんで、あんまり、ちょっとハマチョオンラインやってるんですけど、皆さんもね、ちょっとハマチョオンラインで、まあ常識の範囲内で、楽しんでみてはいかがでしょうか。はい、11分の4でした。ということでね、まああとは住みが近い人とか年齢とかをまあ絞ればまたどんどん人数もね絞れちゃうと思うんですけど、僕は今回もう住みとか年齢とかも顔とかも気にせずもうバンバン送っただけなんですけどね。それで11分の4なんで、あとちょっといけそうな人っていうか、なんか勧誘っぽい人は避けたんですけどね、なんか自動的に。まあ、こんな感じですね。今回は11分の4でした。皆さんもぜひやってみてください。ということで、今回の携帯の、メール企画っていうかね、ちょっとね、ロンハーっぽい企画をやっていきました。はい。またね、こういうメール企画とか、LINE 企画、ちょっとね、これからやっていけたらなと思ってるんで、よかったらチャンネル登録とかしちゃってください。はい。ということで、以上、ヒカリン TV でした。バイバイ。